失ったものばかり数えて自分を責め続けてきた。でもね、ここまで来られたこと自体が奇跡だって何度も言ったでしょ。倒れても迷っても。失ったものばかり数えて自分を責め続けていたけど、君は何度も教えてくれた。ここまで来たこと自体が奇跡だと。